行きましょう。まあ、あの、なんでくら寿司に行ったかというと、あの、私先日誕生日でして、ありがとうございます。で、18歳になって何がしたいかっていう話の時に回転寿司に行きたいということで、くら寿司原宿店に来ましたね。あの、今日は好きなだけ食べようと思ってめちゃめちゃお腹空かせてきたし、くら寿司の公式サイトめっちゃ見てきたんで、もう目星はついてます。まずは、小鼻。湯飲みも可愛い。くら寿司。回転寿司とか、普段行きますか？行くけど、たまに。たまに。たまにかな。ついこの間も、なんで早い。お花と縁側です。セリ半分にしたらめっちゃ可愛い。おいしい。ちょっと私の食べたかったやつ食べよう。食材に美味しそう。ミトロさん、うまそう。うまいよね。これ絶対食べた方がいい。美味しい。ギマグロ。なんかお寿司以外もいろいろあるのがいいね。いいね。チッコシェフの。そうですね。回転寿司ならでは。基本そのままでいいんだよって、こう何か価格っぽくしなくても、雑談をしてくれるだけでいいんですよって思ったんですけど、あと大桃さんの声がすごく落ち着きます。改めて、あの、義理の兄です。編集とか、たまに撮影とかしてくれてます。はい、ももの声ファンが、はい、なるべく邪魔しないように、動画の邪魔しないように喋ります。もうね、2年経つじゃないですか。YouTube だけじゃなく、楽しんでる姿をちゃんとこう残せた時が、やっぱりみんなが見てくれるし、喜んでくれるし、それが一番だということに改めて気がついて、なんかでもね、YouTube っぽいことっていうのはね、興味はある。買ってみたいだけ。Uber Eats とかめっちゃ頼んで食べたい。そういうのは単純に私やりたいっていうのはあるんですけど、確かにね、楽しい姿を届けられたら、超ピンクなんだけど。オブラハラで来る。じゃあ、いただきます。これはシャリ感。
あの想像通りのよくクレープ屋さんにさおかずのやつ、はいはいはい、でもあんな感じ。でもなんかシャリが揚げてあってシャリって感じじゃない。シャリっていうらしいですね。なんかもちもちしてるよ。あー、そうなんだ。なんか皮がね甘くて、締めとかにいかがでしょうか。なんだっけ、あカレーの寿司の旦那それ頼まないもん。別にこれ頼んでねとか言ってないけど、割と割とねパンパンそうですね。イガギャルっていうことにしておいてください。イガギャル、イガギャルいい。締めに入る、うん、入ろうかな。いや、結構食べてる。7、8、9で、あともう一皿、10皿。私の中では結構行った方だよ。こちらが、なんだっけ、豚カルビチーズ、焼きチーズカレーって。そのチーズね。一口カレーだ。締めにちょうど良かったかも。そろそろもうデザートに行こうかな。なんか全部マヨネーズ。写真撮ろうと思ったら全部マヨネーズ。なんかお皿を入れるとかそういう感じだったような気がするな。でも入れるとこがないですよね。本当だ、ここにお皿を入れるんだ。あれ？はずれ。残念。もう一回やろっかな。寿司バッジ。そうなの。コナンの寿司バッジかわいい。やったー。かわいいですね。かわいい。マンゴー。そう。甘いものまでがセットですね。そうですね。よし。だいぶ食べましたね。本当に最高の時間でした。ありがとうございます。超楽しんだ。本当、くら寿司、もう、乗り尽くしたんじゃないですか。28歳の家計も今後の皆これもよろしくお願いします。あ、これ、ありがとうございます。あ、ちょっとホワイトデー、ありがとうございます。今日がホワイトデーで、はい、ありがとうございます。かわいい、かわいいカンカン、ありがとうございます。え、これあげていいですか。はい、白トリュフオリーブオイル、ありがとうございます。料理部活でございます。統一してしまいました。めちゃめちゃ使います。オイルでもありがたい。あ、そうですね。こっちは何ですか。こっちは塩、塩トリュフ塩。それはもうプレーンな塩。プレーン塩。あ、プレーンな塩ね、ちょうど今日買わなきゃいけなかった。絶対美味しいやつだけど、よかった。ありがとうございます。で、これも、これは
布巾、はい、かわいい、ありがとう。最近あのお料理熱が上がっておりまして、あ、本当ですか、使わせてもらいます。ありがとうございます。すいません、もっと気の利いたものを。いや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 、よかった、もうだいぶ気の利いておられます。本当に超楽しかった、超美味しかった幸せな時間でした。ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあまた定期的に回転寿司会はやってほしいです。やりましょう。私からのお願い。焼肉でもいいですね。いいですね、確かに。食べる系どうもありがとうございました。ありがとうございました。バイバーイ。